Feels like home.
Thank you.
さらば、
需要の少ない楽器に突入したいと思います。アコースティックタイプのラップとスティールギターです、ね、ここはね、いろいろ多分もうペダルスティールの方とかスティールプレイヤーの方たくさんいらっしゃると思うんですが、私はこういうアコースティックタイプのラップスティールギターで弾き語りをやっているという、そういうスタイルでやってます。なんか多分同じこう楽器でもなんかこう多分奏法とかね、まあ、チューニングとかも結構違うなと思うんですが、あまりちょっとライブをちょっと控えてたんですが、またまあ、ね、復活したんですがね、まあ、その間に結構曲がいろいろ書けまして、今日はまあ3曲サンキューバッドを書く曲ね、3曲、インストのナンバーワルツのナンバーをお願いします。Thank you.
に変更しますか。できたばっかの曲があります、友達のオーストラリア人の友達がですね、まあ、先日あの母国オーストラリアに帰りまして、まあ、その時に、まあ、最後の最後本当に、ね、もう帰る前夜に、まあ、山ちゃんかな、山ちゃんで外人さんいっぱい来ててパーティーというかもう本当はあのガチの飲みみたいな感じだったんですけどねまあ騒がしくてね、こう耳鳴りがするぐらいこう騒がしくて、その後もじゃあ出てなんかあそこのなんかテレビ塔の下かどうかわかんないけどあたりで飲もうとかって寒いなとか思って、まあ、ちょっと終電までは飲もうかなとかって行って、こう出た瞬間になんかこう風すっごい吹いてて、このメロディーがバッとこう出てきたんですよ。でまあなんだろうか、放浪者の宴というバンケットオブザバンケットオブローマンスっていうタイトルにしました。ずっとこうなんだろうな、まあ、彼女がこういろんな国にやってきて、まあ、結局ホームシックで帰ったんですけどねでもねまた多分ヨーロッパに行くとかって言ってて、なんかそういうなんだろう異国の香りをずっとあの求めてずっとまだやってくるんだこの子たちはみたいな、そんな、まあ、そんなねイメージの曲なんですが、今日初披露
は一人でやってるんですけど、とても元気のいいパーカッションの女の子とやってまして、まあ今日はあまりね知ってる方いないかと思うんですけど、小笠原智子というピコちゃんみたいな子なんですが、とってもし、あ、知ってますか？まあ、おがちゃんってことです。もうバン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 叩くんですけど、彼女と、まあ今度6月14日特造でワンマンをすることになりまして、もしよかったら来てください。DVD を出すことになりまして、まあ長崎で撮った砂浜とかで撮ったりなんかライブ映像とか、まあ、混合したのを出すことになりまして、まあ、それの、レコ発ツアーということで名古屋、大阪、東京と。お時間ある方で6月14日水曜日の特造です。では続けてまたオリジナルを、後半はオリジナルで締めようかと。
とか T シャツとかもあって、多分その今回のツアー T シャツも作る予定なので、シーンとなるときに、なんか面白い話を考えておけばよかったなと思ってて、少ないですよね最近やけどをした面白くないしねかわいそうに言われてますブルーバードという、まあ、この2曲ネイティブアメリカンの、まあ、インディアンの作ったインディアンジュエリーからインスパイアされて書いた2曲です。まあ、このブルーバードはもうずっと前から歌っている曲なんですが、まあ、あのインディアンジュエリーのプレゼントをもらって、まあ、その時に書いた曲です。もしまあその青い鳥が心のまあ中にいるならば、それをあのこう祈りにしていきたいなと、そんな曲をThank you.
最近書いた曲です、ヒール・ザ・ウィールは、和を乱された和を取り戻そうっていう、まあ、仲間とかもそうだし生態系もそうだしなんか地球そのものだったり、まあ、なんだろう循環ですね。なんかこう生きていく循環が勝手に乱されてるような、気もするし、そういったものを自分たちもう一回取り戻そうっていうそんなナンバーを最後にお送りしたいと思います。今日はありがとうございました。よろしくお願いします。Never to bite the sorrow.
ライブした時とかも多分今やってる、やっていたかなと思います。大好きな、曲、旅のなんか旅のもう汚い感じのでもメロディーが綺麗な、yeah.